はい、速稼塾の久保でございます。この動画はですね、私と動画のやり取りをしている松潤さんというね、ピアノアーティストさんとのやり取り動画を一般公開しているものです。ですので松潤さんの動画は今限定公開なんで、私のねやり取りしか出てないんで、ちょっとね対話というよりもなんか誰かに向かって話している久保哲郎っていうところをね、他の方百数十名の方はなんだろうこれはみたいな感じで見てらっしゃるのかなと思いますけども、そういった経緯なんですよね。ですんで松潤さんが限定公開をそのうちね一般公開にしていただくと辻褄が合うようになってますけども、基本的には私と松潤さんのワントゥーワンのこのやり取りなんでですね、他の方には大きくは関係ないかと思いますので、まあ気になった方だけがね見ていただければと思います。今日はその第3話でございます。松潤さんいろんなメッセージをいただいた中で、私がこれから松潤さん一人に返信するところでございますね。ピアノのシンガーソングライターということで、まあ創作物をいっぱい作る、作品をいっぱい作る立場の方なんですよね。でおそらくね松潤さんはこう考えてらっしゃるかもしれないんですよ。それはですね、新曲をどんどん出していこう、いろんな曲を書いていこう、もちろんそれはすごくいいことですし、クリエイターとして新しい曲を作るのはピアノのシンガーソングライターとしてさんとして当たり前だと思うんですよ。ここでね、私がビジネスマンとして厳しいことを言わせていただければ、毎日1曲2曲当たり前のように、それこそ口からね蚕が糸を吐き出すように出すのが当たり前だと思うんですよ。プロフェッショナルの人ってプロの活動をやめることがないんですよね。そしてやり続ける、変わり続ける、変化し続けることに、ミュージシャンの方っていうのは一番敏感なはずなんですよ。ですので厳しい状況の中でも、どんな中でも今日一日を歌にするとかね、今日一日を曲にするとか、それこそね、これ昔杉山清貴さんっていうね、ミュージシャンの方、シンガーソングライターの方が言われてたんですけども、杉山清貴さんっていうのはね、結構 CM ソングを作ったりとか映画に出てたりとかね、かっこいいおじさんっていう感じで私の目には映ってるんですけども、サングラスをいつもかけてテレビに出る、ベストエッセンとかもよく出てたんですよね、昔の歌番組に。さよならのオーシャンとか有名だと思いますけどね、あとは最後のホーリーナイトとかね、私好きだったんですけども、 CD はほとんど買いましたけども、その杉山清貴さんが言われてたのは、僕はね もしかしたら昔はハワイのヤシの実の生まれ変わりなのかもしれないと。でハワイに行って椅子に座って風の音を聞いてると、そのままそれが曲になるんだって言ってたんですよ。でここでね、私ね伊地知正孝さんのエピソードもあったわけなんですよ。伊地知正孝さん、ちょっと名前忘れました、伊地知さんっていう方なんですけども、これはね、ちょっと名前忘れましたね、本当にね、スピードの曲を書いてる方なんですよ。10代、ローティーンのミュージシャン、4人グループのユニットのね、スピードっていう4人の方の曲を書いてる、その作曲、作詞作曲の方っていうのは、どうやってあんな若い感性の曲を書いてるかっていうと、街を歩いて、中学生とか高校生が雑談をしてるところがそのまま曲になってるんだっていうわけなんですよ。すごいですよね。生きてて何を見ても何を聞いても曲になる、歌詞になる、歌になる、作品になっていく。いやこれすごいなと思いましたね。まあでもね、ちょっと話戻します。松潤さんに何が言いたいかっていうと、作品を作り続けるっていうプレッシャーは別にあんまり感じなくてもいいかなと思うんですよ。もちろん作りたいという気持ちがあれば作っていけばいいと思うんですけども、私はねこういう風なものが今 YouTube とかインターネット上で受けてるよっていうことを今回お話したいなと思ってるんですよ。それはですね、やってみたシリーズですよね。やってみた、じゃあどんなことをやってみるのかっていうと、私は民謡三味線をやってます。ですんでね、こういうのはどうかなと思うんですよ。例えばね、花笠音頭ピアノで弾いてみたとかね、民謡、ピアノで弾いてみた、島原の子守唄っていうのがありますけども、おどみゃ島原の、おどみゃ島原のっていうね、下りですけども、あれをピアノでポロンポロンとやってみると、これはなかなかね聞き応えがあるなということで、すでにある作品をピアノでやってみたらどんな柔らかさになるのか、優しさになるのかってことを表現してみるとかね、アニメソングをピアノで弾いてみたっていうのは結構あります。宇宙戦艦ヤマトやガンダムをピアノで弾いてる人っていうのは結構ねブレイクしてるんですけども、そういうのをやってみるとかね、勇者ライディーンでもいいと思いますよ。やっぱり私たちね、松潤さんとの世代っていうのはアニメで育ってきた部分もありますんで、それができるかなと思います。まだ他にもあります、君が代とか世界各国の国歌をピアノで弾いてみたっていう作品、無限に生み出せるじゃないですか。これこういう形でね、自分のスキルっていうのは必ずしも新しいものを作らないとできないことじゃなくて、すでにあるものをこのピアノバージョンでやったらどうかなとかね、太鼓で君が代をやってみたらどうかなとかね、こういうふうな、そんな切り口あるのみたいな形でやってみるのが今じわじわと来てるんではないかな、失礼しましたと思います。はい、それですね、
YouTube の話をさせていただくと、 YouTube っていうのは主にですね3つのパターンで作ることができると思うんですよ。今松潤さんとやり取りしているような感じのは取って出しと言いましてね、さあカメラをポンと押して編集もなし BGM もなし、もう台本もなしでいきなりやっちゃうんですよ。で3分とか5分とかを喋っていくっていう話です。これはね短さが出るんですよ。本当にローカル感というかね、短さが出て親しみ深くなるんですよね。でこれが一つ目のパターン。二つ目のパターンはきちっと編集してきちんと台本をついてロケに行ったりとかドローン撮影を組み込んだりする、なんていうかオフィシャル感のあるやつですよね。これは商品のセールスとかまさにプロモーションビデオを作るときに使う手法なんですよ。実は私もねプロモーションビデオを何本か作ったことがありましてね、そういう依頼があってミュージシャンとのシンガーソングライターさんとのコラボっていうのもあるんですよ。まあ今その方辞めちゃって作品を全部をね取り下げちゃったんでお見せすることができないんですけども、 DVD にして販売とかね一緒にやってたんですよね、楽しかったですプロモーションビデオの作成も。で3つ目のポジションは対談ですよね、誰かと誰かが思いをこうね価値の交換をし合うっていう形ですか、こういったものがあると思いますんで、やる幅ってかなりね YouTube をやることにとってすごく広がりますし、松潤さんが一つねピアノをやっているっていうこと一つをとってもものすごく横に広がっていくんですよ。ぜひねそういった形で活動の種にしていただければなと思います。はい、それでですね長崎のこといろいろやってましたけども、長崎っていうことを一つとっても長崎に行ったことがない方が憧れる長崎のイメージと、それからね実際に長崎に住んでいた方が考える長崎の印象っていうのは実はね大きく違うことがあるんですよね。で私は広島県の福山市に住んでます。近くには尾道とかね、それから友っていうのがあるんですよ。友の浦っていうのが、ここが観光地としてまあまあ有名なんですけども、じゃあ地元の人がね頻繁に行くかっていうと、まあ私はたまたま頻繁に行くんですけども、地元の人はねあんまり行かないんですよ。あんまり地元の観光地に価値を感じないんですよね。で遠くのものに憧れを感じるんですよ。まあですんで広島県の福山市といえばあったら尾道でしょって感じなんですよ。さあ確かの尾道なんですけども、私の住んでる福山市の伊勢ヶ丘ってところからは尾道ってそんなに身近じゃないんですよね。まあ近いんですけども、じゃあそんなに行こうかって感じじゃないんですよ。私はどっちかっていうともう岡山の県境に住んでますんで倉敷かなって感じなんですよね。そういう感じでね住んでる人の印象と住んでない人の印象ってだいぶ違って、長崎とはっていうとね多くの方が、まあ、島原もキリシタンとかもありますけども、ジャパネット高田とかね、それからまああれですよ、あれでしょ、基地がありますよね、佐世保基地ですか、ああいうのがあったりとか雲仙普賢岳とかね、それから五島列島ってすぐ思い出すのもそれは仕方がないかなと思うんですよね。でも地元の人って長崎って言っても広いんで、みんながみんな五島列島をねこういつも念頭に置いてるわけではないと思うんですよ。まあ、この辺でこういろいろとイメージの差がありますんで、私の表現する長崎はこれですって感じで作品作っていくのも新しい長崎の魅力に気づいていただくのにすごくいいのかなと思います。はい、そして私はね民謡三味線やってるって言いました。これが今日の話の最後のオチになりますけども民謡三味線をやってるんですけども、民謡とか三味線やってると日本全国津々浦々の曲を歌います。そして、三味線で演奏します。そうするとねなぜかねその土地その土地に行ってみたくなるんですよ。まあ、ですんで私ね2018年から2019年47都道府県に熟成さんを訪ねる旅と称して、同時にですね三味線民謡発祥の地を訪ねる旅っていうのを私の奥さんと一緒にずっとやっていったんですよ。これ1年半かかりました。でもね47都道府県ほとんどの都道府県に行って、ほとんどの私の知っている曲民謡三味線のその源流の地に行ったら歌碑ってのがちゃんとあるんですよ。なんですか、歌詞を書いたそれを刻んだ石ってのがなんかくまなくあるんですよね。これすごいなと思いました。どんな無名な民謡三味線の曲でも歌碑があるんですよ。これ多分ね日本の誇る民謡三味線っていうね古典芸能を全て歴史に残した大事業じゃないかなと思います。それこそね国分寺とか国分二寺っていうものがありましたけども、あのレベルであるんですよ。いやすげえなと。お地蔵さんって道端にあるじゃないですか、お地蔵さんと同じ数ぐらいあるんじゃないかなって思いましたね。いやこれはね私のね大きな発見であり、あ庶民に親しまれた本当に国民に親しまれた民謡三味線っていうねみんなが鼻歌でつなげてきた歴史がここで具現化してるんだなと思ったんですよ。でその歌碑ってのがここ数十年でできたものばっかりということで、この昭和の時代にねやっと三味線民謡ってのが永遠に残る石の彫り物として誰かが残したんだろうなと思います。であるところはね市役所の裏にあるとかね、あるところはお城のそばにあるとかね、いろいろとゆかりを残してるんですけども、残念ながらこんなの有名でもなんでもないですよね。有名でもなんでもないんですけども、多分未来永劫残るものとして
例えばね、EXILE とか AKB さんは100年後にはもしかしたら歌われてないかもしれないけども、民謡三味線は数百年とかね、下手したら千年みたいな歴史で続いてるんですよね。いや、これすげえなと思いましたね。私が個人的にすげえなと思ったんですけども、そういう感じでね、作品をどの形で残すかってことは永遠に残るか終わってしまうかっていうぐらい本当に変わってくるんですよ。民謡三味線は石っていう作品にここをチェンジしてたんですよね、いつの間にか。だから歌われることはなくなっても可否という形で未来永劫、それこそね、1000年2000年経って人類が滅んだ時でも宇宙人がなんだこの石はみたいな感じで発見するのかなと思っちゃいましたよね。いや、そう思うとね、それを学べる私はね、民謡三味線の世界に入ったっていうのは、なんかこう非常に高い気高さとともに、なんか身が引き締まる思いを感じるんですよね。ということで、私なりのこうね、対談をするとしたらこんなネタで言いますよってことでしたね。はい、3つ全部おしゃべり終わったかな、これで。はい、ということで、何のことか分かんない人は多かったと思いますけども、松潤さんに対してはいろいろ伝わることがあったのかなと思いまして、今回の動画にさせていただきました。じゃあ松潤さん、今日もね、いろいろと忙しいと思いますけども頑張っていきましょう。そしてその一日頑張ったものが作品になるようにね、松潤さんというまさにオリジナル作品が10月31日というタイトルでできるわけですよ。一日ごとに、すごいですね。本当に人間の歴史っていうのはそのまま作品なわけですよ。誰一人平凡な人生はない、誰一人平凡な暮らしはなくって、100人いたら100通りの特別な人生がそこにあるんではないかなと思いまして、今日のお話にさせていただきました。それではまた、いってらっしゃい。